はい、どうもヒロダです。弱小勢力をエリート武将で大幅強化第9弾。今回紹介するのは馬頭編です。190年と191年は大国の董卓が目の前にいるのでまず無理ですね。194年はいけそうな気はするんですけど、兵力が2万8000と理覚は4万3000、その差は1万5000ですね。しかし V と天水は離れているため結局は2対1となって天水はね取られてしまうんですね。ただその後の理覚軍の動きっていうのが長路の傭兵館を攻めたりして、他国を攻めている間に馬頭軍が盛り返して理覚を攻め滅ぼしたりしていました。196年が一番安定して伸びやすいですね。200年の曹操は袁紹に手一杯なんで伸びる可能性はあります。ここからは馬頭軍に追加しているエディット武将を紹介します。まず最初の2人は馬頭の息子馬厩と馬徹の奥さんをね追加しています。このエディット嫁はちょっとね戦える感じにしているんですが、馬厩の能力を超えないようにしています。設定では関作同様彼女を倒して嫁にしたという感じです。兵士を少しでも増加させるために強化を入れています。まあ、顔からして軽率とかね直情が似合うかなと思ってつけています。没年12年のあの処刑された日にしたかったんですけどちょっとミスってますね。次は弟の馬徹に嫁いだ女性です。兄の嫁とは違い内政系を得意としています。どちらの女性も出陣はしないので、まあ、国のブーストとして考えています。この個性の符号がついている場合はこの地方でこう有力者なんだなって、その娘かなって思ってください。同じように12年に処刑されているという設定です。馬頭軍にエディット武将を入れた第1号です。実は能力ね最初はそんなんでもなかったんですけど気に入り出しちゃいましてね、能力が徐々にアップしています。以前に私が追加している個性をね上げた時に解放が嫌だっていう話をしていたんですよ。そしたら無双がいいんじゃないかっていうコメントをいただきましてね、そちらを採用させていただいています。騎馬を得意とする武将には混乱不要の戦法を追加しています。魏の武将馬琴をモデルとしています。馬軍団に足りないものは内政系と工場兵器だと思っています。このグラフィック明るい感じが出ててね結構好きなんですよ。異民族の人ともねこう分かり合えるような、すぐに溶け込むような感じだと思って追加しました。西方も行き来する旅商人という感じですかね。運搬を得意としています。故に人脈があると思うので達眼を入れています。農政富豪信仰に関しては彼女のような大商人がね来ると市場がにぎわうということでこの能力を追加しています。仲介などもしているため他のエリート武将とも仲良しにしています。例えば以前紹介した長路軍に追加しているイダライさんとかね、こう強族とかを推薦するとかね、そういう感じです。さて同じく強族のクオン君です。こちらもね声優さんの勧めでこちらの馬頭の方にね来ているっていう感じです。この武将にも混乱不要の戦法を追加しています。馬超が曹操に敗れた後は宝徳に従い長路軍に行き、イダライと合流して、魏の曹操に行きます。その後関羽軍と戦闘し討ち死にするという設定です。こういうまともな文化をね入れたくなかったんですけど、馬軍団の政治力のなさと立地がねほんと厳しいんでこの武将を追加しました。西方に興味が出て中央から、移動したという感じですね。病弱なね順位みたいな感じですね。このグラフィックもねかっこよくて好きですね。戦うという感じではなく防衛をするという感じですね。病弱設定っていうのが売りですね。最後の武将は宝山城のグラフィックを使用しています。人望のある総大将格の指揮官です。
コミックキングダムの李信、蒙恬、王本のような関係を持たせている人物に神聖をつけています。万能に戦えますが、戦況を打破するような戦法は持たせていません。王道にしていますが、馬頭に合わせるんでしたら割拠のがいいと思います。まあ、基本的にヒロード軍の武将なんで、相性はヒロードにしています。同様に神聖の個性をつけている武将を一瞬だけお見せします。はい、では以上です。次回は炎術、呂布などパラパラ入れている武将を紹介します。ご視聴ありがとうございました。